交渉に欠かせない西側の武器支援というのはできそうでしょうか。はい、アメリカ政府関係者取材しましたついてにアメリカの世論も今はウクライナ支持だけれども、時間の経過とともにこれ支持の機運がですね、弱まり始めている、そういう指摘をされるんですね。今アメリカ国の借金、債務の上限問題というのがあって、これ与野党の対立が深まっている。これものすごい額をつぎ込んで武器支援やってますから、これ反転攻勢で目立つ結果が成果が出るかどうか、ここは一つですね、西側の支援継続の分水嶺になってくる可能性がありますね。金曜日から爪もう全部切ったんや。早っ。はい、おっしゃる通りですね。日本政府関係者はですね、そろそろ停戦を考えないと自国の経済が危うくなる、そう考えている欧州のリーダーもいるっていうんですね。そういった中、独自の和平構想を持って、中国が動き始めている。欧州にも一部期待があるのでですね、これ岸田外交の進化がまさにこの